メンフィスはアーセナルとかありそうだよね。でもメンフィス自分が控えになるところはわざわざ行かないと思うんだよね。そしたらあれ、そうなるとバイエルンのフォワード誰取るんだろうなとか、もうハーランドなのかなとかいろいろ考えちゃいますよ。そうそうそう、それもあんのよ。ハーランドって、ライオラに払う手数料、ハーランドに払う手数料、はい、プラス契約解除金でめちゃくちゃ莫大な額になるから。レオさん、バイエルンだと誰が合うと思います？え、レバンドフスキー残留。だって今強えじゃん。レバンドフスキーいるとき強えんだもん。そうですけど。レバンドフスキーが万能型すぎて、他に万能型っているかなみたいな感じになっちゃうんですけど、レバンドフスキーじゃん絶対、一言。そうなんですよね、難しい。ラウタロ、普通に絶妙なとこつくね。ラウタロもなんか一時期バルサって話ありましたけど、チャビが就任してからはもうないですね。あのアビダルがね動いてたんだけど金がなかった。あれ行かなくてよかったよね、ラウタロ。うん、俺アパートから抜け出したくて焦りが心をえぐるよ、秘密基地みたいと笑ってくれた君が起きる頃眠る僕、どの成功者の言葉よりどの合理的な論理より君がくれた誕生日で信じられた満場。